にちは、工場長です。今日はネットで話題になっているトーストを2種類作っていきたいと思います。はい、材料はこちらです。まずは食パン、プリン、ツナ缶、じゃがりこ、そしてアルミホイルになります。まずはプリンとパンを使っていきます。こちらはパンにプリンを塗るとフレンチトーストになるようなので、実際に試していきたいと思います。それでは早速作っていきたいと思います。まずはアルミ箔の上にパンを乗っけてプリンを塗っていきます。はい、これだけであとはトースターに入れるだけです。はい、続いてはじゃがりことツナ缶を使ったトーストも作っていきます。まずはじゃがりこのカップにお湯を注いでいきます。お湯を入れた状態で1分間蒸らしていきます。はい、じゃがりこを1分間蒸して混ぜるとこんな感じになります。そしてそこにツナ缶を入れていきます。この混ざったやつをパンに乗せていくんですが、冷蔵庫にとろけるチーズとマヨネーズもあったので、これも乗っけていきたいと思います。はい、それでは先ほどのプリンを乗せたパンとこっちのじゃがりこを乗せたパンをトーストしていきたいと思います。はい、それでは早速食べていきたいと思うのですが、今回も私の料理をいつもと組みしてくれるゲストをお呼びしております。よろしくお願いします。はい、どうもひろきです。ひろきさん、よろしくお願いします。完全に毒味って言ったよね。あ、聞こえました。ほら、でも今回は味見してないじゃん、だから前も言ったじゃん。じゃあ早速、先に食べてください。いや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 。これが、じゃがりこと、ツナと、マヨネーズと、チーズもあったんで。おちなみに僕2日前からダイエット始めたところで。本当ですか？マヨネーズたっぷりです。もうこの2日間全部パンになる。まあでもいただきます。はい。これね、めちゃうまいわ。めちゃうまい、めちゃうまい、初めて聞きました。これうまっ。本当ですか？もう、いった瞬間でうまいってわかる。めちゃうまい。なんかこれ美味しいですね。めっちゃうまい。はい、ということでもう一つ、こっちはもうデザート感覚で食べてもらいたい。なるほど。プリンを使ったトーストです。まあ、ということはフレンチトースト的なものですよね。そうのはずです。ちょっといただきます。まあ普通にうまいなってぐらいかな。先ほどの感動はない。この感動はない。これはうまい。おお、フレンチトーストですね。はい、ということで今回この2つ作ってみたんですけど、はい、点数で言ったらどれぐらいですか？100点。おお、すごい。これ100点。やばい、この検証終わっちゃいますよ、100点出されて。いやでもこれはね、はい、ちょっと今回奇跡だね。美味しかったです。そうで、点数で言うと、はい、いや、80の120、はい、間で100、これもうね、やばい、やばかった、普通に。はい、じゃがりこは絶対もうチャレンジしてみてほしい、全員に。これ見てる人はもうやるべき、普通に超うまい。ということで今回は話題のトーストを2種類やっていきました。とっても簡単なので皆さんもぜひぜひやってみてください。